続いては平成の常識やって到来、今日は20周年特大号ということで、はい、まあ、今までの膨大なライブラリーからえりすぐりの傑作選をお送りいたします。これ20年やで、はいはい、20年前に出たトライ娘さんは20歳やったら40歳になってるんですよ。そうそうそう、これ娘さんがむちゃくちゃやっててあーとか言うてるかも、言うてるかもしれない、それからあの新春特大号にふさわしい料理を、うん、この後あの和食の達人が教えてくださいますので、ね、こちらも交互期待です。いやこれねリハーサルの時に食べさせていただきましたけども、はい、びっくりするで君ら、ほんま今まで生まれてこんなん食べたことないと思うわ毎週びっくりさせられてますけどもね、めっちゃ美味しかったよ、はい、その前にそれではやって到来、はい、新春傑作選です。平成の常識やって到来、今回は20周年の初笑い新春傑作選。まずは97年茶碗蒸し、衝撃の結末にご注目。茶碗蒸しですか？そうです、茶碗蒸しです。習いましたね、そういうのね。習ったんならできるでしょ。卵、そうね、卵ね、入ります。うん、小麦粉と片栗粉は入れないでね。醤油を入れて、醤油入れて、うまみ調味料で、それ何？これは卵に味付けしようかと。はあはあはあ、卵だけだと味が卵になっちゃうからこう入れて、入れてって出汁を入れないの？卵もう一個入れます。うん、もう一個入れるのいいんだけど出汁は入れないの？でそれそのまま入れちゃうんだ。はい、流し込みました。うん、これほとんど卵だよ。足りました。しないような気もします。入れます。はい、これで蒸します。はい、以上です。どのぐらい蒸す？5分から10分。いけます。楽しみだね。なんか膨らんでますね。いやすごいことになってる。うわー、美女子のペンコメだわ。続いては9年前に登場、伝説の鍋焼きうどん娘。ルイは得意、すごい得意、やばいよ。何がやばいの？もうね、何でも作れる。本当？じゃあ鍋焼きうどん作ってもらっていいかね。鍋焼きうどん、そう、期待してるよ。それ何よ？これは土鍋。おお、知ってるね。でしょ、だ得意だっつうの。これに、はいはい、こうじゃない？何それ。じゃあ私味濃いって言われるから、だからこれは今うどん焼いてる。君本当に料理得意なの？どうすんのよ。だって焼けないんだもんこれ。なんでできないんだろう。あ、ちょっと焦げてる。何が焦げてない？なんか臭くない？ほらどうしよう。おりゃやばいよ。よかった。なんか寂しそうになっちゃったね。椎茸、まだまな板から煙出てないかい？野菜を入れる。何やってるの？ちょっと焼けるじゃんこれで。汁も入れずに。発見、焼ける焼ける、ほらほら焼ける焼ける。石焼きビビンバじゃねえんだからさ。うどんを入れる。鍋焼きうどんです。よ、料理名人。そして2001年史上最強の勘違い、すき焼き編。すき焼きを、すき焼き、すき焼きね、わかりました。はい、頑張ってね。お肉は、すき焼きはこれ。何それ。お肉を焼いて、これは塩パク。いやいや、君焼き肉じゃないよ。何、どうした？あ、じゃあこれでこうやってやったら。え、なになになに、なによこれ。君さ、なんかもんなすごい勘違いしてないか。こうやってやるやつ。あ、しゃぶしゃぶのつもり。
お母さんこうやってなんか、こういうなんか、こうしてたんですよ。こうなっちゃうんだけど、面白そうだね。え、それ美味しそうじゃないですか。どれ？うわぁ！こう丸くなってて、これついてなくて、真ん中がこうなんか穴が開いてるやつが家にあって、だからシャビシャビじゃないの？なんか噴火するちょっと特別ですよね、今日これ。食べ物には見えないですね、ちょっと。え？なんでこれこう家でこう食べてるんですか？なんかこういうのやって食べてるんですか？いや違う、すき焼きっすか？はい、すき焼き。え？何ですかこれ？焼肉？あ、じゃあ何でしたっけ、今日の今日。何だったんだろうね。これぞ MVP！ ブリテリ娘の知ったかぶりをご覧あれ。大丈夫、やる気は？あ、全然あるっす。やる気ある？やる気あるっす。ブリの照り焼き。は？いや、全然余裕。本当かい？これです。ブリ。これがブリです。うわしだね。どう、その魚は、はい、生きがいいと思う。いいブリだと思う。知ったかブリね。給食で多分出た。ごまがかかってるやつ。ごま？あの甘ったるい感じ。あ？何言ってんの？美味しそう。これを水飴で。なんで水飴？大丈夫これ？これは甘くするため、あのとろみをつけるため。君の目指す方向が見えないんだよ、おじさんは。ねえ、あ、いい、光り具合が。あら、ひょっとして。で、これでごまをかければ。あ、やばい、これブリの照り焼きです。みりん干しと間違ってんじゃないか。それ見せんの恥ずかしいぞ。これ、ええ、何の人わかる？これ、えこれ、みりん干しだよ。みりん干し？うん、まあ、ブリの照り焼きです。ブリ？ブリ。これ、なんでこれ照り焼きなのよ。照り焼きだったら、照り焼きだったらこれ使わないとダメだよ。ありがとうございました。そのから寂しいな。恥ずかしい、めちゃくちゃ恥ずかしいよ。まあ、元気出して、お疲れっす。